内お忘れ物もなさいませんようにご注意ください。切符やスマートフォン、カバンや財布などお手回り品を今一度お確かめください。23%お客の列車は折り返し車庫に入る回送列車となります。お客様のご利用にはなれませんのでご注意ください。